やる気ないよね、当然。今日は焚き火をする気力がないので、小川のほとりでお弁当ランチです。今日の日替わり弁当、雑穀米、日替わり弁当白米、うちの桃、うちのキュウリの浅漬け、夫のベジファースト、皮を剥いた桃。結構水出てます。いい天気。気がついてない。リムここにある、ほらリム。